経営学、時事解説、人材育成、ビジネスメソッドをあなたに届ける新時代ストラテジーチャンネル。はい、こんにちは、しらすかです。今回の動画のご視聴感謝してます。ありがとうございます。今回は自立するにはというテーマのお話を聞いていただきたいと思います。で、最初に株式マスターコース修了生の方からいただいたメッセージを一通ご紹介させてください。学べば学ぶほど株式投資の魅力が分かってきた3ヶ月でした。自分の知らないものに投資するのはギャンブルである。白坂先生から学ぶ前の株は自分にはギャンブルにしか思えませんでした。それは自分が株のことを少しも理解していなかったからです。たった3ヶ月後の今、白坂先生から永続的に成長する企業の見分け方、その株の適正価格の見分け方を学び、自分で企業分析をしてみると、投資基準を満たす企業がポツリポツリと見つかり出し、応援したくなる企業が出てきて、根拠と自信を持って投資に踏み切れる状態になっています。まさに驚きです。これほど複雑そうな事柄を全くの素人に3ヶ月で理解させてしまう白坂先生はやはりとんでもない方だと思いました。心から感謝しております。ありがとうございます。また一緒に学ぶことができた皆様の姿勢や自分にない視点からの新しい気づきが得られ、学びを深めることができました。ありがとうございます。株式投資はお金を増やすことにとどまらず、学ぶプロセスそのものが社会や人の本質を見る力をつけるという意味で、自己投資にもなるところが魅力だと感じるようになりました。3ヶ月で習慣化した学びをこのまま継続して、株式投資を通じた学びで人生を豊かにしていきたいと思います。どうもありがとうございました、ということですね。この方は2つの事業を、ね、やっていらっしゃる、経営者の方だったんですよね。で、やっぱこう経営者の方の、すごいところの一つっていうのは、やっぱ成功するための努力っていうのを、厭わないっていうかね、楽してこう成功しようっていうことではなくて、こう成功するためだったら努力するのが当たり前という感覚を持っているっていうところが、やっぱ経営者のね、すごいこう強みの一つだと思うんですよね。ですから、いろんな、受講生の方に、このコースは、受けていただいたんですけど、間違いなくこの方が一番たくさんの企業の、企業分析をしていたんですよね。ダントツ多い、もう圧倒的な数の、企業の分析というのをやっていました。もうそれはもうね、楽してどうのこうのっていうことじゃなくて、成功するためには努力することは当たり前という感覚で、この投資という世界に入ってきていただいたので、そのね、ご自身が持っている、成功するために努力するっていうのをね、自然にこう発揮していただいていたという感じがしています。だからね、やっぱこう投資っていうのはやっぱ経営者がやっぱり圧倒的有利っていうのはね、事実なんですよね。やっぱこうもちろん他の、主婦の方とか公務員の方とかサラリーマンの方でも、学んでいただければ、やっぱ株式投資を通じて資産を増やしていただくということは、可能は可能なんですけど、経営者の方がやっぱり有利なんですよね。一つは経営の実感があるということと、もう一つはやっぱり成功するために努力するのは当たり前という、 こう自立した態度っていうのをやっぱり持っているので、その分はやっぱり経営者の方が有利な世界ではあるかなというふうに感じています。この方はもう徹底的にこう論理的に詰めて詰めて詰めて、しっかりとこう考えながら分析を進めていっていらっしゃったので、これからね、ご自身が、やっていらっしゃる事業はもちろんですけど、投資を通じて資産を、これからどんどん大きくしていかれるんじゃないかなというふうに感じています。こちらこそ、感謝しています。ありがとうございます。はい、ということで今回はですね、自立するにはというテーマですね。実はですね、この自立ということに関して言うならば、もうすでにね、結論は出てるんですよね。要するにもう理論化されているというか、もう科学というふうに、な形でもう説明されています、要するにもう再現性があると、もうこういう考え方、こういう習慣を身につけていけば人は自立状態に到達することができるというのはもうね、理論的に明らかにされているんですよね。それはもちろん7つの習慣というね、あの世界的大ベストセラーにおいて、どうすれば人は自立することができるのかっていうのはもう完全に明らかにされているということです。で、そうした時に自立するためにはですね、7つの習慣のうちの最初の3つの習慣っていうのを身につけることができた場合は、その人は自立状態に至ることができるんですね。これはまさに再現性 100%。 もしこの3つの習慣を身につけることができているならば、その人は 100% 自立状態に到達することができる
ることができるという意味では、もう自己啓発の科学ですよね。もう再現性があるということで言うならば、自己啓発の科学ということが言えると思います。ね、自立するための3つの習慣っていうのは、第1の習慣、主体的である。第2の習慣、終わりを思い描くことから始める。そして第3の習慣は、最優先事項を優先するということですよね。はい、ということで、7つの習慣から一部引用させていただきました。ね、そして、この、ね、7つの習慣という本をもう完全に、ね、そのコビー博士が、ね、書いていらっしゃる通り、ね、できるだけ正確に、ね、解釈したいということであれば、もう直接本を読んでいただくのが一番だと思うんですよね。やっぱり私が、ね、話をすれば、どうしても私の解釈っていうのが入りますから、ね、そうすると、コビー博士が、ね、お伝えしたかったことと若干こうずれてくるっていうことも、当然出てくると思うんですよね。コビー博士と、ね、白坂は別人間ですから、ね、なので、今までの持っている経験とか知識っていうのが違うので、ね、どうしても私が7つの習慣を話せば、ね、私なりの解釈での7つの習慣ということになるわけですよね。だからもう本当に、ね、正確に、ね、理解したいということであれば、やっぱり時間を、ね、投資して7つの習慣という本を手に取って、そして、ね、その7つの習慣という本を通じて、ご自身との対話っていうのを深めていくっていうのが、一番いいということですよね。ただやっぱり分かりやすく、ね、その人が、ね、何らかこう解釈を加えて、ね、話をすると、本よりも、ね、分かりやすく、正確さは、ね、少しこう落ちるかもしれないけれども、分かりやすさっていうのは、ね、上げていくことができると思うので、あくまでも、ね、一番正確に理解したいんだったら、やっぱり本を読んでご自身で7つの習慣と向き合っていただくというのが一番いいんですけれども、ね、人の解釈を聞くと、それだけで、ね、理解しやすくなるっていうか、より分かりやすく理解をすることができるということがあると思うので、今回は本に書いてあることも踏まえて、ね、白坂なりの考え、白坂なりの体験、白坂なりの解釈っていうのを、お伝えしていきたいというふうに思います。自立するためにはですね。だから本に直接書いてあることもあれば、ね、完全に白坂の体験に基づく感覚っていうのと両方入っているっていうのは、あらかじめご了承ください。はい、そうした時に、まず第一の習慣、主体的であるということなんですけども、これはですね、人間と他の生物を比べた時の人間の特徴なんですよね。人間だけが主体的であると、ね、で その他の、ね、他の生物は主体的ではないということですよね。どういうことかっていうと、人間だけは自分の人生を決めることができるんですね。で他の生物っていうのは完全に、ね、もう成り行き任せなんですよ。だからどこで生まれたかっていうので、もう全てが決まっちゃうんですよね。要するに人間以外の他の生物っていうのは、自ら主体的に、ね、例えば住む場所を変えるとか環境を変えるとか、ね、誰と一緒にいるっていうのを、ね、自ら主体的に選ぶってことはできないんですね。それは結局こう環境からの刺激ですよね。外からの刺激、例えばその目で見える何らかの刺激とか、耳で聞くことができる何らかの刺激とかね、そういう外からの刺激にただただ反応するだけっていうことなんですよね。人間以外の他の生物っていうのはね、何か外から刺激がありました、だからその刺激に即座に反応しますっていうのが他の生物なわけですよ。だからもうはっきり言ったら、生まれた場所でほぼ全て決まってるんですね。そしたらその環境を自ら捨てて他の環境に移るってことは他の生物はしませんから、完全に成り行き任せ、完全に自分以外の周囲任せということになるわけですよね。ただただもうね、自分が生きてる間、外からの刺激に対して即反応し続けるだけというのが人間以外の他の生物ということになるわけですね。しかし人間だけは、ね、唯一人間だけは主体的であるということです。なので、ね、自分の人生をどうすること、どういう人生にするかというのを決めることができるんですね、人間はね。だから外からの周囲の刺激に対して、ね、即座に反応するだけではなく、外からの刺激に対して一時停止ボタンを押してね、ちょっと待てよということで、外からの刺激に対して、ね、即反応するだけではなく、ちょっと待てよということで一時停止ボタンを押して、その後の反応というのを選ぶことができる、
だから人間だけは環境を変えることもできるわけですよ。引っ越しをするとかね、転職をするとかね、独立起業をするとかね、そういうふうに人間だけは環境を変えることができるわけです。誰と時間を共有するかっていうのを人間だけは変えることができるんですよ。他の生物は、人間以外の他の生物はそれはできないんですね。自ら環境を変えますと、自らの意思で、ね、誰と時間を共有するかっていうのを変えますと、ね、自らの意思で、ね、自分は、ね、70年後80年後はこうなっていて、ね、そのためにはっていうね、そういう、こう未来を思い描いた上でどういうね人生にしていくのか、どういう一生にしていくのかっていうのを他の生物は自分で決めることはできないんですけれども、ね、ただただ環境からの刺激に反応し続けるだけということになりますけど、ね、人間だけはね、どういうね人生にしたいのか、そのためにはどういう環境にいた方がいいのか、誰と時間を共有した方がいいのか、今の環境を、ね、その変えた方がいいのか、誰と時間を共有するのを変えた方がいいのかっていうことで、人間は自分の人生を思い描くこともできるし、ね、そのために環境や人間関係を変えるということもできる。そういう意味ではね、その運命の、ね、被害者ではなくて主体的に運命っていうのをまあ決めていくことができる、まあ、そういう存在であるっていうのがまあ主体的であるということですよね。だからそのね、ただただその環境の、ね、環境からの刺激に反応し続けるだけではないと。もし第一の習慣というのであれば、その人は外からの刺激に外からの刺激にただただ流され続けるのではなく、ただただ成り行きに任せるのではなくて、自らの意思で、ね、自分の反応ですよね、どういう言葉を言い、どういう行動を取るかっていうのを、まあ、選択することができる、ね、そういう外からの刺激関係なく自らの意思でこの時この瞬間何が最善なのかっていうのを考えて、自分なりに適切な言葉なり適切な行動を取るという、そういう主体的な反応を取ることができるかどうかっていうのがこの第一の瞬間ですよね。だから外からの刺激に対して一時停止ボタンを押して最善を選ぶという習慣を身につけているならば、その人は第一の習慣を身につけているということが言えるということですね。はい、そして第二の習慣なんですけど、終わりを思い描くことから始めるということですよね。じゃあ第一の習慣で人はどんな人生を送るのかっていうのを自分で決めることができる、そういう存在なんだってしたときに、じゃあどんな人生にしたいんですかっていうのが第二の習慣ですよね。第一の習慣は人は自分で自分の人生をね、作ることができる存在なんだとしたときに、じゃあどんな人生にしたいんですかと、ね、あなたの、ね、映画、あなたの物語をあなたが、ね、作家として脚本家として書いてくださいというのが終わりを思い描くことから始めるということなんですよね。でこれは思い描くなんですよね。ね、ここが大事なところですよね。終わりを思い描くなわけです、ね、なぜ思い描くっていうところを強調しているかっていうと、これ考えるという習慣ではないということなんですよ。終わりを考えてから始めるんじゃないんですね。終わりっていうのは簡単に言えば自分のお葬式ですよ、ね、自分のお葬式を、ね、終わりっていうふうに言ってるわけですよね。まあ、今風の言葉で言うならば終活ですよね。終わりのための活動、終活っていうのはまあまあこの感覚ですよね。で終わりを思い描くことから始めるって言った時に、ね、じゃあ自分のお葬式で、ね、自分がいざね、亡くなってしまった後に、ね、家族でそして残された遺族に、まあ、どんな、ね、言葉を、ね、お葬式で言ってほしいか、ね、どんな弔辞を、ね、読んでほしいかっていうのが、まあ、第二の習慣ということになるわけですけれども、これは終わりを考えることから始めるわけじゃないんですね。違うんですよ。思い描くことから始めるってことです。つまりこの第二の習慣っていうのは論理的左脳的な習慣ではなくて右脳的な感覚的な習慣なんですね。左脳の論理の習慣ではなくて右脳的な感覚的な習慣なんです。だから思い描くなわけですよ。言葉とか数字で、ね、明確化しましょうっていうの習慣ではないということです、ね、だからこの第二の習慣っていうのをするためには自分自身に時間というものを投資する必要があるんですね。時間っていうのを投資して結局何もしない時間、ただ、ね、空を眺めているとか、ただ海を眺めているとか、ただ、ね、本当にその、ね、効率とか効果とか生産性とかって考えないで家族と楽しい時間を過ごすとか、自然の中で、ね、時間を過ごすとか、そういう時間というものを自分に投資することでこう思い描くわけですね。言葉とか数字で明確化しましょうということではなくて、頭に思い浮かべる、思い描くという習慣になるということです。でそうすると人っていうのはリラックスしている状態の時っていうのは、まあ、自分の、ね、脳が、ね、
認識する時間っていうのが、ね、変わってくるわけですよね。人はその緊張状態、ストレスの状態がかかればかかるだけ、周りからのストレスっていうのがかかればかかるだけ、今というものに、まあね、時間が縛られていきますよね。ものすごく、例えば今日一日しか締め切りがないと、ね、今日一日で必ずこれをやらないといけないということであれば、ね、今日ということしか考えられないですけど、そういうストレスっていうものから解放されて、まあ、リラックスがね、どんどんリラックス状態っていうふうになっていくと、ね、今日一日のことじゃなくて、10年後、20年後、30年後のことっていうふうに、まあ、自分の脳が認識する時間っていうのがどんどん未来にずれていくわけですよね。で、そうした時に、ね、結局自分は死ぬ時に、まあ、どういう人間だったというふうに覚えられたいのか、自分の愛する家族、残された遺族に対してどういう人間だったっていうふうに思い出してほしいのか、それをじゃあそういうふうに思い出してほしい、そういう人間だったと記憶されたいというのであれば、だったらそういう生き方をしていきましょうという、その終わりを思い描くというのが第二の習慣ということになります。まあね、7つの習慣の著者であるコビー博士が、もし7つの習慣の中で一番大事な習慣はどれかって聞かれたら、間違いなくこの第2の習慣であるというふうに、まあ、コビー博士は本の中で書いています。それは第8の習慣っていうね、7つの習慣の続編として出された第8の習慣っていう本の中で、まあ、Q&A ですよね、コビー博士に対しての質問応答っていうね、ページがあるわけですけど、まあ、7つの習慣の中で最も大事な習慣はどれですかって言われたら、それはね、コビー博士はご自身では第2の習慣であるというふうに答えています。なぜかっていうと、目指しているところが間違ったら、ね、その後は、ね、何をやったとしても間違ったところにたどり着くだけだからということですよね。自分がね、はしごを一生懸命登っていってね、できるだけ時間をね、短縮して効率よくはしごを登っていって、やっとはしごを登りきったと思ったら、自分が登るべきはしごはこのはしごじゃなくて隣のはしごだったということほど無駄はないので、ね、結局自分が目指していきたい、こういう人生を送りたいというそのゴールが間違っていったら、その途中過程でやることが全て間違ってしまうので、だから7つの習慣の中でも一番大事な習慣はこの第2の習慣であるというふうに、まあ、コビー博士はおっしゃっているということですよね。はい、そして次は第3の習慣ですね。第3の習慣は最優先事項を優先するということです。最も大事なものを一番最初にやるということになります。まあ、分かりやすく言うと、決断による集中の習慣ということですよね。最優先事項があるということは、優先しない事項もあるということですから、じゃあ自分にとって何が最優先事項なのかっていう、ね、質問は、すなわち、じゃあ何は大事じゃないんですかと、何は最優先じゃないんですかということですよね。そうした時にね、結局第3の習慣っていうのを、まあ、突き詰めていくと、まあ、結局無駄をなくしましょうということなんですよね。第3の習慣ではね、その物事、自分がやるべきことっていうのを、まあ、2つの軸で分けているわけですけれども、緊急なこと、重要なことですよね。これは緊急なことです。これは緊急ではありません。これは重要なことです。これは重要なことではありませんとしたときにね、結局その緊急でもなくて重要でもない。緊急でもない。重要でもない。そういったことは、まあ、はっきり言ったらもう完全にやめてしまいましょうということですよね。1日24時間で、ね、重要なことをやる時間を増やしていく唯一の方法は、重要じゃないことをやる時間を減らしていくしかないわけですよ。1日24時間ですから、1日24時間なので、重要なことを増やしていきたいのであれば、重要じゃないことを減らしていくしかないわけですよね。そうした時に、例えばその人がある人が、ね、1週間っていう時間を過ごしている中で、ね、その人がじゃあ今なんでそのテレビを見てるんですかと、ね、そのテレビを見るってことは緊急なことですかと、ね、でもしいいえというのであれば、じゃあ緊急ではないんですねと、じゃあそのテレビを見ることは重要なことなんですかって言ったときに、それももしいいえだったとしたならば、じゃあなぜそのテレビを見てるんですかというのが第3の習慣ということですよね。緊急なことなのかいいえ、重要なことなのかいいえ、じゃあなぜそれをやってるんですかと、緊急でもないし重要でもないことをということですよね。で、それを発見することができて、それをちゃんと認識することができたならば、その時間ははっきり言ったらいらないので、もう完全に無駄ですよね。そうすると、それをどんどんなくしていけば、1日24時間っていうのが、まあ、確保することができるわけです。ありとあらゆる人が1日24時間を過ごしているわけですから、ね、みんな24時間は平等に与えられているわけですよね。ね、その与えられている時間の長さが違うわけではない。だったらもうね、何に使われてるのかっていうのは違うわけですけど、
ね、その一つ一つのことを早くね、効率よくやっていくってことではなくて、簡単に言えば無駄なことをどれだけやってないかっていうことなんですね。で、基本1日24時間は長いですか短いですかって言ったら、これはめちゃくちゃ長いんですよね、本当はね。1日24時間って長いですか、それとも短いですかって言ったら、これめちゃくちゃ長いんですよ。ものすごい長いんですね。ね、それを一番ね、実感するためにはもう瞑想するのが一番早いと思うんですよね。ね、静かなところで、ね、座って楽な格好で座って軽く目を閉じてみるわけですよ ね、 でね、でもし1分間瞑想してみたら、1分っていう時間の本当の長さっていうのを体感覚で実際に感じることができるわけですよ。で、3分瞑想する習慣がない人が3分じっと座っていることができたら、これ相当大したものなんですよね。ほとんどの人は1分も、ね、座っていることができない、ね、ただ座って目を閉じて、ね、1分間じっと、ね、静かに座っている、それだけでもね、はっきり言って瞑想の習慣がない人だったらほとんど、ね、座り続けることができない。まして3分なんて言ったらもうめちゃくちゃ長い時間だっていうふうに思うので、まあ基本ね、その時計を準備してなければ、ね、もう3分経つ前に、まあ、目を開けて、ね、もう瞑想を自分でやめてしまうというふうに思うんですよね。1分3分の長さっていうのがどれぐらい長いものなのかっていうのを実感するためには、それはもうね、瞑想っていうのをしてみればいいわけですよ、ね、1分でそんなに長い、3分でそんなに長い、それが24時間って言ったら、これめちゃくちゃ長いんですよね。にもかかわらず、いや忙しいんですとか、いや時間がないんですっていうのは、まあ言葉は厳しいんですけど、これはもうね、自分に能力がないと、ね、無能だって言ってるのと同じなんですよね。時間はあるんですよ。1日24時間ってどれほど長い時間で、1日24時間を集中したらどれほどのことができるのかっていうのを、ね、まあその人はね、まだやったことがないということなんですよね。24時間っていうのはね、長いか短いかで言えばものすごい長いんですよ。ものすごい長い。だから1日あれば相当なことができるんですね、実際人間っていうのはね。にもかかわらず、いや時間がないですとかね、忙しいんですと言ってる人っていうのは、それは私には能力がないんですと、無能なんですというふうに自ら広告宣伝してるのと同じということです。じゃあなぜね、忙しいって感じてるのか、なぜね、時間がないって感じてるのかって言えば、それはもう簡単な話で、無駄なことが多い、もしくは無駄に時間を過ごしてる時間が長いということですよね。無駄してる時間が長いということなんです。その一番の無駄っていうのは何かって言ったら、迷ってる時間ですよね。迷ってる時間っていうのが一番無駄なんです。人がね、最も無駄にする時間の一番っていうのは迷ってる時間なんですね。人間っていうのは迷ってる時間、 A にするか B にするかを迷ってる時間、それはもう身近なところで、例えばスーパーに行って買い物をする、ね、これ買おうかな、それともこっちにしようかなとかね、スーパーに行く、コンビニに行く、ね、例えば百貨店デパートに行く、ショッピングセンターに行く、もしくはレストランに入る、ね、パスタにしようかな、それとも、ね、ピザにしようかなとか、そういったことっていうのを、まあ、1日に何回も何回もやってるわけですよね、無意識にね。でそのたんびに迷ってる人っていうのはもうね、すごい時間を無駄にしてるわけですよね。だから人生における究極の無駄っていうのは迷ってる時間なわけですよ。迷ってる時間っていうのは結局行動ができないんですね。人間っていうのは迷ってる時間に行動するってことができないんですよ。人間が行動するためには唯一決めないといけないんで、決めるから行動できるんですね。決めてない迷ってる間っていうのは行動できないから止まっちゃうんですよ、ね、だからもし忙しいとか時間がないって言ってる人っていうのは明らかに止まってる時間が多い。じゃあなんで止まってるんですかって言ったら、迷ってるわけですよね。その時間っていうのをなくしていけば、結局1日24時間ってものすごく長いし、ものすごくね、たくさんのことができるということがだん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 実感することができるということですよね。だから第三の習慣っていうのは、ね、緊急でもない、重要でもない、ね、そのテレビを見るのは緊急なのか重要なのか、そのネット検索は緊急なのか重要なのか、そのお友達とのおしゃべりっていうのは緊急なのか重要なのかっていうのを、ね、考えたときに、ほとんどのものっていうのは、ね、結局どっちにも当てはまらないということがすごく多くて、結局なんか迷ってましたとか悩んでましたみたいなことで簡単に時間をたくさん浪費してしまっているということですよね。でそれをなくさない限りは、やっぱり自分の時間っていうのを重要なもので埋め尽くすということはできないということですよね。で結局重要なものをするための時間を確保するためには、緊急でもなければ重要でもないものを完全に切り捨てるしかないわけで、今までテレビ見てたけどテレビ見てませんと、今までネット検索や
やってたけどネット検索してませんと、 今まではね、ものの1分2分ね、時間が空いたらすぐスマホをチェックしてましたけどチェックしてませんと、そういったことっていうのを全部切り捨てていったならば、かなり時間が余るはずなんですよ、ね、自分はね、スーパーに行こうが、コンビニに行こうが、百貨店デパートに行こうが、ショッピングセンターに行こうが、レストランに行こうがすぐ決めますと、ね、いやもう自分が食べたいのはこれですと、ね、もう自分が買いたいのはこれですということで、迷う時間、悩んでる時間っていうのをどんどんなくしていく。だから成功者の習慣っていうのは即断即決即行動なんですよね。何にしても2秒で決めていけばいいわけですよ。何にしても2秒で決めていけばいい。特に日常些細なこと、本当にコンビニに行くとかスーパーに行くとか、そういったものっていうのは日常些細なことですよね。そんなのにいちいちね、何を買おうかなとか迷ってる時間がもったいないわけなんですよ。何でもいいわけです、はっきり言って ね、何でもいいわけですよ。だったらもう2秒でどんどん決めていけばいいわけです、ね、迷ってる時間は行動ができない、つまり無駄なんです、ね、だから迷う必要がない。即断即決即行動でどんどん決めて、どんどん行動していけば、1日 の中でかなりの行動っていうのをすることができるわけですよね。結果的には24時間で無駄な時間っていうのが全然なくて、重要なことばっかり、ね、これは何やってたんですか、これはこれをやってました、これはこういう意味で重要でした、これはこの時間はこれをやってました、それはこの目標達成のためにこれが重要だからこれをやってましたということで、自分の重要なことで完全に自分の時間っていうのを埋め尽くすことができるわけですよね。だから第3の習慣、最優先事項を優先するっていうのは、もう簡単に言えば無駄をなくしましょうということなんです。もう迷ってる時間、悩んでる時間が無駄なんです、はっきり言って ね。だから最初から、ね、うまく生かそうとか思う必要がないんですよ、ね、いきなり100発100中で一発一中で、ね、全く失敗しないで、全く損しないでね、いきなり当てようとするから迷うんですよ。いきなり ね、成功させようとするから悩むんですよね。そんなこと考える必要ないんですよ。最初は知識も経験も技能もないわけですから、うまくいかなくて当たり前ですよね。失敗して当たり前なわけですよ。だから最初は即断即決即行動でいいんです。まあ、最初っていうかずっとそれでいいわけですよ。即断即決即行動、即断即決即行動、即断即決即行動って、そういったことをやり続けていれば、ね、はっきり言った数打てるんですよ。数をめちゃくちゃたくさん打つことができるんですよね。だから最初に下手な鉄砲を数打ち当たるでいいんですよ、ね、いきなり100発100中1発1中で全部、自分は絶対失敗しないと、自分は絶対損しないと、自分は最初からね、失敗もせずに損もせずに、ね、成功させるとかって考えるから、ね、結局迷ってる時間、悩んでる時間でどんどん時間が過ぎちゃっていくんですね。でそうじゃなくて、即断即決即行動を習慣にしていれば必ず、ね、数打てるんですよね。例えば売上上げるの簡単ですか難しいですかって言ったら、簡単ですよね。売ればいいんですよ、簡単に言えば、ね、売れば売上上がるんですよ。もし売上上がってないって言うんだったら、その理由は一つしかないですよね。売ってないからですよ ね。だったら売るための行動っていうのを数打てばいいわけですよ、ね、これやってみようかな、これやってみようかな、これやってみようかなっていうことで、どんどんね、数打てばいいわけですよ。そしたら、ね、数打ってますから、ね、全部当てるってことはもちろんできないですよね。数打ってる以上、ね、当然当たらないこと、うまくいかないことっていうのも増えますよね。だけど数打って全部当てることはもちろんできないですけど、逆もしかりですよね。逆もしかりで、数打ってるのに全部外したってこともないんですよ。数打てば必ず何かが当たるってことがあるんですよね。だから当たるまでやればいいんですよ。で当たってもやればいいんですよ、ね、それをやっていけば必ず数打てば当たるんです。で1回当たった、それはもしかしたらまぐれかもしれない。しかし、ね、もう大量に行動して大量に数打っていれば、ね、その当たったっていうのが1回だけじゃなくて2回3回って当たる場合もあるわけですよね。そうするとだんだんこう精度が上がっていくわけです。なるほどと、こういうことを考えてこういう仮説でやっていけば、ね、当たるんじゃないかなっていうことで、今度は、ね、こう PDCA っていうのが始まっていくわけですよね。仮説を立てて、ね、実際やってみて検証して改善を考えてっていうことで PDCA っていうのが始まっていくわけですよ。最初の一発目は完全にまぐれ当たりだったかもしれないけど、2回3回って当たっていったっていうことになると、あれもしかしたらここ工夫したらもっと、ね、確率よく当てられるんじゃないかなっていうことで精度を上げていくことができるんですね。でそれをこうずっと精度を上げ続けPDCA っていうのをずっとぐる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 回し続けて、 PDCA プラン・ドゥ・チェック・アクション、プラン・ドゥ・チェック・アクションっていうのを回し続けていくと、だんだん精度が上がってきて、
もう今度は逆に外さなくなるんですね。だいたいこれぐらいの時間があれば、ね、これこういった行動をしていくことで、だいたいこれぐらいからこれぐらいのばらつきの範囲内の行動を、ね、して成果を上げることができると。だいたい自分たちがこういった行動をすれば、最低でもこれぐらいの結果が出て、最高でもこれぐらいの結果が出て、だいたいこれぐらいの結果が出るなっていうことがだいたいわかるようになってくるんですね。もうそうすると科学ですよね。科学です、ね、もうそうすると完全に科学にできるわけですよ。要するにもう自分の中では再現性のある方法を一つ確立することができるということなんですよね。でそのためにはとにかくね、最初は数打って、まず1個当てるということがすごく大事なんですね。いきなり100発100中1発1中を狙うから迷ったり悩んだりするだけで、最初から当たらないと、とにかく数を打つと、ね、数打てば1個ぐらい当たるんじゃないかということで数を打つわけですよ。だから即断即決即行動で、結局その人生で一番無駄にしてる、迷ってる、悩んでるっていう時間がないから、だから結局うまくいくということになるわけですよね。まあ、それが第3の習慣、最優先事項を優先するということで、ね、自分たちにとって一番優先事項がもし売り上げを上がるっていう、上げるってことだったら、じゃあ売るための行動を優先しましょうっていうのが第3の習慣であり、それ以外の時間っていうのは基本的には無駄なのでなくしましょうということですよね。なので、まあね、もう自立するためにはっていうことに関して言うと、完全に理論化されているし、もうね、自己啓発の世界では科学ということになっているわけです。もうこれは国関係なく、民族関係なく、時代関係なく、もう普遍的にずっと通用する、ね、自立するための一つの哲学ですよね。まあ、哲学であり科学ということになるわけです、ね。もし難しいというのであれば、一つ一つの習慣はそんなに難しくないんですけど、ね、もし難しいところがあるとするならば、それは第二の習慣と第3の習慣が論理的に矛盾しているっていうことですよね。で、第2の習慣、終わりを思い描くことから始める。そして第3の習慣は最優先事項を優先するっていうことですけど、まあ、これは論理的に矛盾しているわけですね。第2の習慣は右脳の感情的な習慣であり、第3の習慣は左脳の、ね、論理的な習慣なので、こう右脳と左脳、ね、感情と論理っていうことで、この2つの習慣っていうのはまあ矛盾してるんですよね。ものすごくね、分かりやすく言うならば、第2の習慣はね、無駄しましょうって言ってるわけです。ぼーっとしましょうって言ってるわけですよ。社会的に生産性のない時間を過ごしましょうって言ってるわけです。ね、もう完全に効率とか効果とか考えないで、ね、もうとにかくね、ぼーっとしてましょうと。ね、海を見るとか、山を眺めるとか、ね、自然の中で時間を過ごすとか、ね、はっきり言って、もう全然ビジネス的な、投資的な、ね、全然効果が生まれない、ね、自分の好きな人とね、なんか時間を共有しましょうと。ね、すごい大事な時間をね、無駄をしましょうと言ってるわけですよ。だからぼーっとしましょうって言ってるわけですよね。そのぼーっとしてる時間の中で、ね、今という、ね、縛られた時間から、ね、10年後20年後30年後にこう、ね、空想妄想っていうのをこう広げていくっていうのが第二の習慣。もう単刀直入に言うならば、ぼーっとしましょうと、ね、無駄しましょうと、無駄の中にある豊かさを考えるのではなくて、豊かさを感じましょうって言ってるわけですよね。それに対して第3の習慣は逆ですから、無駄するなって言ってるわけですよね。ぼーっとするなって言ってるわけですよ。とにかく効果と効率だけを考えましょうというふうに言ってるわけですよね。だからこれ第2の習慣と第3の習慣っていうのはもう完全に論理的に矛盾してますから、ね、だからそれがまあ、ね、その矛盾っていうものに対しての感覚解釈っていうのができないと、まあ、難しいのかなっていう感じはするんですけど、これを解決する方法はまあ、ね、7つの習慣に出てるんですよね。それは計画を立てるなら1日単位じゃなくて1週間単位にしてくださいということです、ね。7つの習慣の第3の習慣の計画表というのは1日計画じゃないんですね。1週間計画になっているわけです、ね。だから、ね、1週間だと、ね、この第2の習慣と第3の習慣という論理的に矛盾する習慣を両立させていくことができるわけですね。すなわち月曜日から土曜日、ね、例えば月曜日から土曜日の週6は第3の習慣でいいわけですよ、ね。月曜日から土曜日の週6日は第3の習慣でいいわけです。無駄しちゃダメだっていうことですよね。それは緊急なんですかと。それは重要なんですか。じゃあなんで緊急でも重要でもないことをやってるんですかと、ね。なぜそのテレビを見てるのか。なぜそのネット検索をやってるのか。なんでそのおしゃべりをやってるのか。無駄ですよねと、ね。なんでその緊急でもない重要でもないことをやってるのかということを、ね、まあ、はっきり言ったら月曜日から土曜日までは、ね、それを突き詰めて、とにかく時間というものを最大限効率よく使っていくということが大事ですよね。だからもう働くなら働くと、仕事するなら仕事するっていうことで、もうはっきりと効果を出すための重要なことに集中して、月曜日から土曜日っていうのは全然時間の無駄がないと、ね、重要なことばっかりやってたと、ね、例えば売上を上げるっていうんだったら、もうその売上を向上させるために重要なことばっかりやってたっていうのが、ね、月曜日から土曜日の第3
さんの習慣を中心とした時間ということになりますよね。その代わり日曜日は全く逆ということですよね。日曜日は全く逆で、今度はもう効率とか効果は考えなくていいということです。で、完全にぼーっとしてていいわけですよ、ね、もし家族と一緒に過ごす時間が一番ね、安らぐとかリラックスできるっていうんだったら家族と時間を共有すればいいし、自分は一人がいいっていうんだったら一人でもいいし、ね、自然に囲まれるなら自然に囲まれてもいいわけですよ。でもぼーっとしてね、本当に今ってね、そのストレスがかかってる時は今この時この瞬間しか考えられなかった自分が、ね、全然ね、束縛がない、ストレスがない、リラックスできてる時っていうのは、ね、その時間、脳が、ね、認識できる時間っていうのが今に縛られないので、10年後20年後30年後に思いを寄せるってこともできるので、そうやって、ね、日曜日は、ね、自分の大事な時間をあえて無駄に過ごすことで豊かさを考えるのではなくて感じるようにするということですよね。そこの、ね、徹底的なメリハリっていうのがつけるようになると、この第2の習慣と第3の習慣の、まあ、論理的矛盾っていうのを解消することができるわけですよね。やるときはやるわけですよ。月曜日から土曜日っていうのは修羅のようにやるわけですよ。もう1分1秒大事にして、もう修羅のように働くわけですよ。でもうとにかく効果が出ること、成果に直結することっていうのに、とにかく自分の大事な時間っていうのをね、集中していくわけです。最優先事項を優先するわけです。その代わり日曜日はね、そんなせちがらいことを考える必要は全然ないということですよね。もうね、24時間は完全にね、のびのびとリラックスして居心地のいい時間を過ごせばいいと。自分の一番好きな環境で、一番好きなね、人間関係の中で一番好きなものを食べればいいわけですよ。そうして、ね、豊かさっていうのをね、思う存分ね、考えるのではなくて全身で感じるということですよね。そうして日頃はね、日常とか今というものに時間が縛られているものから自分の脳とか心を解放していくということですよね。それを、まあ、結局ね、両立させていけばいいということですよね。もう完全にメリハリをつける。これはもうね、人類はね、過去数千年前からそういったことっていうのはね、分かってたわけですよね。だからまあユダヤ教でもキリスト教でも安息日というのがあって、まあ、ユダヤだったら土曜日、ね、キリストだったら日曜日っていうものは安息日っていうふうになっていて、ね、もう完全に分けましょうというふうにまあやってたわけですよね。だから安息日っていうのはまあ仕事を しないということで、まあね、人類っていうのは数千年間やってきているわけですから、もうね、はっきり言ったら答え出てるわけですよ。理論的な答えっていうのは出てるわけで、でこの3つの習慣っていうのを身につけることができたら、誰でも自立状態には至ることができるということですよね。あとはもうそれをね、一つ一つこう習慣化していく、ね、自分で自分の人生を決めることができるという第1の習慣。第2の習慣は、ね、本当に自分を、ね、リラックスさせて、ね、脳と心を解放して、そして、ね、10年後20年後30年後そして自分の葬式でこの後世残された遺族の人たちにどういう人間だったと記憶されたいのかっていうのを思い描く。しかし日常的な月曜日から土曜日は完全に第3の習慣でいいわけです。最優先事項を優先する、成果を出すための行動をしっかりとやり続けていくと、ね、もう時間っていうものは何よりも大事だから、もう全く1分1秒無駄にしないで即断即決即行動で迷う時間、悩んでる時間っていうのをとにかくゼロにしていって、そして成果を出すために重要なことっていうのをしっかりと量をやっていくということですよね。でこの3つの習慣っていうのを習慣化していくことができれば、もう誰でも自立状態に到達することができていくというお話です。はい、今回の動画ですね、あなたも役に立ったということであれば、ぜひグッドのボタンを押して応援していただけると嬉しいです。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。そして現在ですね、メルマガ登録していただいた場合は、特典教材プレゼントしていますので、ぜひこの機会にメルマガを登録してください。よろしくお願いいたします。はい、最後までご視聴くださり感謝しています。ありがとうございます。白坂慎太郎でした。それではまた。